サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。慌ただしく過ぎていく時の波にふと足をすくわれそうになった時、必ず紐解く本があります。その本にはある女性の人生が描かれています。どこにでもあるごく普通の人生。でも本の中の彼女に出会うと、心の湖に波紋が幾重にも広がるように、ゆっくりと優しい言葉が満ちていきます。今日はどんな彼女に会えるでしょうか。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。朗読は私、木村多江がお送りいたします。私の名前は月原かな子。旅行会社に勤めている。真っ暗だった。頭につけたランプは足元をかすかに照らすだけ。寒い。怖い。想像以上に闇が深い。私は今、ナイトハイキング、通称ナイトハイクをしている。ナイトハイクとは夜の登山のこと。山小屋に泊まったりしない。ひたすら暗闇の中を歩く。通常、夕方から登って夜下山するか、深夜登って朝下山するか、夜登って夜下山するかの3パターンあるらしい。私は深夜登って朝山を降りるコース。ご来光を見たりする時のパターンだ。もちろん一人ではない。ナイトハイクのツアーガイド、溝口早苗さんと一緒だ。ゆっくり行きましょうね、月原さん。夜ってつい早歩きになっちゃうんです。怖くて。でも大丈夫。こちらが変なことをしない限り、山の神様は怒ったりしません。早苗さんはまだ30代前半だと思うけれど、なんだかしっかりしていて落ち着いている。実は今度、我が神保町支店のアウトドアツアーの一つにナイトハイクを加えようと思い、体験させてもらっている。哺乳類ってもしかしたらみんな夜行性だったのかもって思えてきますよ。夜闇の中を歩く方がだんだん落ち着いてきます。残念ながら私は落ち着くどころか、今自分がどこを歩き、登っているのか下っているのかさえもわからなくなっている。早苗さん。はい。少し休んでもいいでしょうか。ええ、もちろん。じゃあ
あと、そうですね。20分ほど頑張ってください。振り向く早苗さんのヘッドライトが私の顔を照らす。きっと闇に浮かんだ顔はひどい表情をしていたのだろう。すぐ休みましょう。ここで。と言って木の根っこにさっと折りたたみ椅子を出した。その素早さは頼もしく安心した。無理するのが一番ダメです。山登りも人生も。早苗さんの声に励まされ、私のナイトハイクは始まったばかり。Gray November, I've been down since July. Motion capture put me in a bad light. I replay my footsteps on each stepping stone, trying to find the one where I went wrong. Writing letters addressed to the fire, and I was catching my breath, staring out an open window, catching my death. And I couldn't be sure, I had a feeling so peculiar that this pain would be forevermore. December, guess I'm feeling unmoored. Can't remember what I used to fight for. I rewind the tape, but all it does is pause on the very moment I was lost, sending signals to be double-crossed. And I was catching my breath, barefoot in the wildest winter, catching my death. And I couldn't be sure, I had a feeling so peculiar that this pain would be forevermore. 夜通し歩くってなんだか体に悪い気がしてたんです。もちろん毎日やったりするのは良くないだろうけど、1年に5、6回。低い山でも夜通し歩くと不思議と体調良くなるんです。休憩しているとき、早苗さんが話してくれた。五感がパーって開くっていうのかな。デトックス？細胞に詰まっていた檻や垢みたいなものが一気にボタボタ取れるみたいな。私はただ早苗さんが入れてくれたコーヒーの美味しさを噛みしめていた。
私、実は前に会社員やってまして、イベント会社。仕事が過酷だったこともあるんですけど、なんだか、心が壊れそうになって、で、ある時、無茶して、わーって、いきなり山にね、行ったんです。夜中。ダメなんですよ。こういうの。絶対しちゃダメなんですけど、私、もう、いっぱいいっぱいで。で、登り始めたら、当たり前だけど、真っ暗で、引き返すにも引き返せない。迷ったんです。道に。季節はちょうど今くらい。寒くて、もうこれ、やばいなーって思って。ほー、ほー、ほー。フクロウの声が聞こえた。キー。変わった動物の声も聞こえた。みんな、早苗さんの次の言葉を待っていた。Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you were only waiting for this moment to arise. You were only waiting for this moment to arise. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see. To see all your life. You were only waiting for this moment to be free. Blackbird fly. Blackbird fly into the light of a dark black night. Blackbird fly. Blackbird fly into the light of a dark black night. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings. ナイト俳句のツアーガイドの溝口早苗さんは、初めて夜の山に入った時のことを話してくれた。勢いで山に来たけど、急に怖くなって、本当の闇には、やっぱり人間以外のものが見えるんです。っていうか、人間なんて、たくさんある生き物の一つに過ぎないんだなって、思い知るというか、生き物かどうかもわからない。この世には、人知を超えた、とてつもないものに、守られているというか、向こうから白いものがやってきたんです。こっちに近づいてきたんです。
それは、人間でした。若い男性でした。あ、顔は見えないので、声だけで、そう思いました。迷いましたかと彼が言い、はい、と私。じゃあ、ついてきてください。と彼が言い、私は後に続きました。なぜか彼の背中はぼーっと白く見えるんです。必死についていきました。彼は言いました。焦らなくていいですよ。夜道はみんな急いじゃう。急がなくていい。夜道だからこそ急いじゃダメなんです。びっくりするくらい小さな石につまずいちゃうし、一番怖い時はチャンスなんです。いろんなものが見える。暗闇もチャンス。真実を見極めることができる。面白いですよね。大抵のいい知らせは、大概、最悪な時に来るんです。そう言うと、白い背中は、消えました。ふわっとどこかに、消えたんです。で、私の視線の先には、明かりが見えました。山小屋の明かり。そこで、早苗さんは言葉を切った。あっという間に、コーヒーは冷たくなる。さあ、行きましょうか。月原さん。大丈夫ですか？はい、大丈夫です。そうして私たちは山頂を目指した。歩く音、木々の匂い、白い息、早苗さんの背中、少しずつ落ち着いてきた。闇に慣れてきた。ほうほうほう。またフクロウの声。ふと声が聞こえた。大抵のいい知らせは大概最悪な時に来るんです。Dear Prudence, won't you come out to play? Dear Prudence, greet the brand new day. The sun is up, the sky is blue, it's beautiful, and so are you, dear Prudence. Won't you come out to play?
Look around.